どうもどうもジェニーです。どうぞよろしくお願いします。ということでね、9月5日、今日も競馬の話やらせてもらうんですけど、ね、ちょうどマジでこれ。ごめんって言ってるだろ、バカ野郎マジで。ね、ってことでちょっとね、若干遅刻ってことで、マスター、ちょっと、言っていいかマジで。もう誰も言わないから、ほんと毎回俺が言うんだけど、めっちゃ俺働いてる。もう、すべては JRA のためにマジで。もうすべては JRA に行くためでも、ほんとな、身分を上げよう、マジで。もう、身分。カップラーメン3個待ちとかね、3かける、まあ3みたいな、そうそうそう。なんだよ、どっかの YouTube みたいな。別に、何も悪いことしてないんですけど、マジで。俺はね、なんだろう。貧困、平成なんだっけ、ちょっとわかんないんだけど、まあ、やってます、本当に。なんかな、まあ一つ言わしてくれ、マジで。お金返して、もうその言葉でそのまま返してやるよ。いいか、価値の真ん中に、いいか。俺もね、ほんと、座右の銘にしてさ、もうしてるし、もうなったらね、ちょっと、まあ、女子とかちょっとね、タトゥーとして掘ってほしいんだけど、まじ、もう言っていいまして。もうな、価値の真ん中に、飯何食ってんの食ってるよだから、一日一食だって言ってんだろってよ。価値の真ん中、なんだ違う、そうです、私がジェニー。バカ野郎マジ、ちょっと俺の話を聞けってマジでこれ、先に。そうそう。遅刻したの。じゃもうちょっと、とりあえずね、時間通りはいますからみたいな、そうそう、いうことで、価値の真ん中に、お金を置くと不幸になる。うん。もうこれだけね、マジで。もう、価値の真ん中にみんななお金を置いちゃダメだぞって。おう、なんでもいいから、お金だけやめとけっていう。マジで。お前のせいで眠れ、ないんだぞ、ハゲっていう。なんか、この、眠れって歌い続けてやろうか、バカ野郎、マジで。そうそう。いうこと価値の真ん中にね、お金を置くと、あんま幸せになれないよね、みたいな。うん。いいわ、言い訳してねえよ。だから、普通にただ遅れたみたいな。そうそうそう。なんで、握手、それはもうね、仕方ない。もうね、おっさんが一日働いたら、それは、もう悪臭というか、なんか、なんて言うんだろう、これ。俳優。うん。なんか、唐揚げを10回作った後の油みたいに匂いがします。はい。そうそうそう。だから、価値のま、もういいか。俺もだから、お金は欲しいよ。まあ、必要だよ。うん。ただ、それは、価値の真ん中に馬がいるから。すぐ本題に入ってください。何なんだよ、マジで。もう、人、たまには俺のトークも聞いてくれよ、これ、爆笑トークをっていう。そうそうそう。やっぱ真ん中に、お金がそのまま置いちゃうと、ただ、無尽蔵にその欲を満たすのみみたいな。うん。マジで、社員嫌われてるの分かんない。うん、それはもう社員聞いてみないと分かんないって。怖くて嫌いみたいな。そうそうそう。爆笑、そうそうそう。爆笑トークね。うん。だから、真ん中に、この、なんて言うんだろう。やっぱその、お金以外をね、置いたら、そのためにね、お金は手段だから。うん。だからそれは、必要なものとして、頑張って働くし、っていう。うん。それがいいから、なんで白状って。何が白状やねん、みたいな感じで。そうそう、いうことで。まあ、今日はね、まあ、内容を先に言うと、先週、サマーセールの反省会やったんだけど、その反省会のね、動画、ダウンロードできませんでして。うん。なのでね、今日はね、再放送ってことで、そうそうそう、なんだ一口トークって。人、全口ですけど、まさに全口にもからトークするんですけど、みたいな。そうそうそう。でもさ、一人暮らしなんならシャワーだけって人は、いるやろな、なんで俺がさ、なんか、俺お風呂入ったこと数年来ありませんみたいな感じ言ったら、なんか草みたいな。なんなんで、再放送。うん。まあ、ちょっと、再放送でもうなんて言うんだろう。ちょっとこう、なんて、アレンジ？うん。まあ、ジェヌインタンの面白トーク的なアレンジは聞かせるからみたいな。そうそう。うまかった。うん。っていう人たちが多いと思うから、ちょっとね、まあ、大事な、来年ね、また、1年後かな。まあ、1年は経たんか。うん。来年の4月ぐらいに、そうそう、勝負区もね、決めたいとかっていう。うん。来年の4月ぐらいに、またみんなにね、場面つけてもらうと。ちょっと先に言わせてもらっていいか、マジで。今年の2頭は、ちょっと違うぞと。おちょっと違うぞと、マジで。おえ、面白いの。爆笑だ、マジで。そうそうそう。パーシーかね。なんでうちの、なんか、次男坊、うちの甥っ子のなんか、次男っていうのかな、うちの甥っ子のなんか次男坊が、なんか、長男の、お祝いの日に、どさくさに紛れて、なんか、買い物かごにパーシー入れるみたいな。おどういうことだね、みたいな。なんか、なんか、プラレールだっけ。そうそうそう。闇の金って、どんな金だよっていう。もう闇でも、何でも金になったらいいわ、みたいな。そうそう。なんで、まずなっていうね、セリから、まあ、そっから行こうかってことでね。おう。なんで小松井さんがね、上げてくれるとってる動画があるから、うん。それをこう、見ながら、うん。セリをちょっと振り返っていこうっていうのを再放送します。はい。前もやったんだけどね。ちょっと動画が消えてしまって。なんか、最近これタイムシフト切れるの早くないこれ。もう早くないって、ってか、お前の本業景気の給与来年上がりそうっていう。まあ、やっぱね、今、なんだろう、エンジニア職っていうのかな。うん。やっぱね、基本的にね、売り手市場。おうだからもう、なんだろう。もちろん給料はね、もう、上げていきたいとは思ってる。うん。
将来的にね。そうそうそう。しんちゃん、競りに出されるのって、もう俺なんかもう競り出たら、もうちょっと夜中の女子とかが、もうほんと抱いて抱いてみたいな。抱いてホールドミートタイトだろ、マジで。おぉ。ちょっと今噛みそうなんです。いや、噛んでないけど。おぉ。なんでもちょっと競り上がるスピードは、多分ちょっとリーチでも追いつけないぐらいかな、みたいな、マジで。おぉ。そこは、まぁ、ちょっと揺るぎな、どうもクルさん、どうようこそいらっしゃい。地方競馬で馬主をやってます。ジェニンです。どうぞよろしくお願いします。ということで、本日は、今年もね、新馬を2頭購入いたしまして、その場面をまた募集しております。ということで、来年デビューでございます。ということで、その場面をね、コミュニティの掲示板で募集しています。まだ告知も書いてあるけど、よかったら、掲示板見ていってね。じゃじゃんみたいな、そう。無職声ってことは、元無職だから。うん。馬主始めた時は確かに無職でした。ね、心半ばにしてっていう。そう。ただ今はね、ほんと頑張って、身分を上げるために自分で会社を作るまでに至りましたってことで。はい、この先もちょっとその発展を、ちょっとなんでこれ途中で終わるんだよ、マジで。なんで途中でこう、俺の話を最後までちょっと聞いてほしいみたいな。おー、そう。いうことで、頑張っていこうかっていう。うん。そう。女と、ハゲッポ、どういうことやね、ハゲッポンって。そう、嫌われてません。はい。嫌いなのは君たちですよね。君たちは俺のことただ嫌いだけで、ただね、もう全、あのね、世界中に女子は何人いると思ってんの？ちゃんなっちゃっちゃっちゃんなっちゃっちゃっちゃ、35億みたいな。35億分の、もうなんかもう3みたいな。うん。超、なんだろう、マイノリティだから。うん。もう、なんかマイノリティだから。おー、そう。おー、なんで、嫌いだったらこんな仮想素みたいな。ちょっと恥ずかしいこと言うな、みたいな。そう、いうことで。じゃあ、今日行こうか。ちょっと待って、今、とりあえず、Google プラスってこと、コンタクト、ゲストってことね。どうも、どうも、ジェリンです。どうぞよろしくお願いします。ってことで、はい、入ったんだ。はい、入って。そう、おー、いうことで。まぁ、ちょっと再放送になっちゃうんだけど、まぁ、一応ね、写真とか、うん。新しいの入ってるから、マジで。おー、その辺は、ちょっとまぁ、2枠使って、しっかりと行こうかな、みたいな。左上から、一周がするわけか。ほんまや。もうね、最近、自分の体からね、古い車のオイルの匂いがしますよね。そう。松のマンションって3枚焼いて、どういうことだよ、みたいな。まあ、3枚焼いてもね、なんか、とりあえずご飯と大根おろしは頼むから、一緒につけてね、みたいなね。そう。おー、何かネタも、ネタじゃねえし、みたいな。おー、これ、ね、ネタじゃないんでね、っていう。そう。おー、いうことで、まずは、まあ、こちらからってことで。これね、相当、もう、スマイル、なんだよ、ノネナール。なんでノネナール。なんかいい名前だな、みたいな。そう。馬と一緒に風呂入れて、もう死ぬわ、マジで。馬もほんとね、なんかプール調教とかさっきあるから、マジで。もうちょっとリップありましたけど、プール調教とかあるから、みたいな。あ、これだ、また。はい、君は、相馬感ゼロってことね。そう。これ、まずは、一投目。うん、558。なんだっけ。名前、ちょっとね、グループ忘れた、なんだっけ、これ。母の名前が、なんだっけ、すまん、大根おろしでも文字数オーバーやんけ、みたいな。そう、お前も馬と一緒にプロハイバー、体も洗えちゃう。確かにね、みたいな。なんか、市民プールって体洗ったやついっぱいいたよね、みたいなね。そう。スイープイン。うん。母、スイープインに検索して、スイープインの2016でも出るかな。そう。スイープインね。まあ、スマイルスピードもっと考えてくれよっていう。そう。バトル、解像度これ上がってるでしょ、これ、解像度。うん、そう。配信自体の解像度は、このテザリングなんで、スマホの。なんで、上げられません。パケットが足りなくなるんで。X ビデオが見れなくなるのは、ちょっと、青年男子にとって本当に致命傷なんで、そう。あ、松のハゲやな。なんでこれ、アイハゲガン。なんでアイハゲガンって、なんで、相馬ガン、相ハゲ、誰が相ハゲガンだよ、だから。誰が相ハゲガンだよって、これ。そう。何がに、まあ、認識、まあ、この時期の馬だから、別に筋肉つける感じじゃないけど、見てこの友。お、胸前。マジで。うん、違うってことだよね。そう。もうこれで、ちょっと今日、昨日だったの。この写真が、ちょっと待って、スマホどこ行った？俺のスマホ。俺のちょっとスマホどこでテザリングして今。ちょっと待って、今、探す。あった。もう、飯田先生の、太もも腫れてると失敗どういうことなんだから。ともこれ、筋肉ってマジで。もうちょっとな、本当はこれちょっとね、足が流れちゃってるから、ともに力入ってないから、もうね、これ、バシって決まったら相当すごいからマジで。ナミさん、名所ボラ。うん。まあ、名所ボラって言うとね、やっぱり、スマイルネネ軍団のルーツ。うん、スマイルジャパンの、まあ、お父さんってことで、まあ、スマイルジャパンね、今年の年初に死んでしまったけども、その、魂を継ぐ、まあ、運命だったのかな？この馬がやってまいりましたっていう、ちょっと、X ビデオより、シアムービーの方がいい。いや !X ビデオの、もう本当にマジックワード、検索ワード俺は知ってるんで、マジで。もうそれで、やったら本当ね、マジ神みたいな。神ってるーみたいな、これ。マジで。左の男の子を買っちゃう。こっちだ、こっち。
おう、どう考えても馬の競りだろっていう、なんで人身売買やねん、みたいな。そうそうそう。まあ、もちろんね、決闘的には完璧。まあ、そう、ちょっと後で語るんだけど、マジで。うん。ジャパリジャパリ、じゃ、書くな、バカ。俺の大事なキーワード書くな、って、これ。そうそうそう。だからこれ、X ビデオで VR は、マジでこれ、ちょっと VR の俺ちゃんなんか、そのハメの方持ってないんだけどっていう、そうそうそう。飯田先生のコメント、マジで聞く、これ。おう。もうな、痺れるよ、マジで。これは、あ、ジェニン、とうとう、また、時代作るんだなっていう。おう。だ、多分、この馬がデビューするとき、まあもちろん無事で行ってくることは何よりなんだけど、この馬がデビューする、まあ前に来て、いや、前に来たじゃなくて、この写真もらってから送ったやつとか、まあ多分、あの、リニューアルしてますっていう。そうそうそう。多分この馬が、まあちょっと JCB とか、まあちょっとドバイワールドカップに出る瞬間に、あ、ジェニーなんか遠い存在になっちゃったけど、あの時こんなこと言ってたな、ゲーテヘーみたいな。そういうことが絶対起こる、マジで。おう、お腹でかいのにした。にして、なんか見て、この、まあ、余裕はありますよね、みたいな。うん。だからこれ一歳馬だから、まだトレーニング前だから、順調だから、背中も乗せてないっていう馬を、まあ、西東ね。そうそうそう。で、このコメントいいか、もう本当に、ちょっと言ってしまうからね、ちょっとこれ、マジで。おう、それでは皆さんご視聴ください。あ、ミュージック、スタート。お疲れ様です。飯田厩舎です。あ、お写真のご送付、誠にありがとうございます。改めて、馬体を見させていただきまして、早漏。本当に、あ、本当にいい馬だなって思っております。本当に、自分の理想に一番近い馬体と、ジェニンさんの推奨決闘ということもございまして、走らなければならない、そんな宿命を持って生まれた子馬でありますゆえ、本当に、あ、心の底から本当に期待しており、候、誠に失礼いたします。バカ、こんな感じだ、本当にこれ。何が、おい、やめろ、どういうことやねん、バカやろ、マジで。おう、相当これはね、何か語尾をいじりくまくだ。これは、語尾は、ちょっとなんか、丁寧語うん。丁寧語に変えてますっていう、そうそうそう。なんで、ちょっと俺、馬体のことはね、正直ごめん、わからん。うん。わからん。つなぎ当たってるかなとか。おう、施設が、ね、深いかな浅いかなとか。うん。しかも、ね、ダバって言ったやつな、君だな、ほんとな、本名残してけ。戸籍とともに。マジで。おう。この馬がな、来年な、でっかいとこ取ってるから、マジで。おう、自分の言ったこと、愚かさに、その戸籍を残して、戸籍等法を残してけっていう、おう、文法間違ってるのか、細けいことはいいんだよっていう、そうそうそう、おう。ということで、まあ、まずはね、ちょっとまあ、俺はちょっと、バタのこと正直わかんないから、ダバ、松野恵子ってなんで妹の名前やねん、みたいなね、三児の母だわっていう、そうそうそう、おう、なんで、どうやって調べるんだっけ、まあ、ネット競馬で行く場合か、うん。ネット競馬、おう、東部地さん、あ、そう、まあ、小回りだからね、ちっちゃい方がいいよ、みたいな、そうそうそう、おう。お気に入りの馬ね。そうそうそう。メタボ。どこがメタボだよ、バカ野郎、マジで。どこ見てんの相馬がなさすぎ、俺でもわかるわ、みたいな。そうそうそう。谷口の板金ってね。まあ、それ、実家の横の板金屋さんです、みたいな。そうそうそう。こっちか。うん。これね、ってことでね。まあ、ちょっと品馬しか買えないね。まあ、ちょっと経済状況みたいなのあるけども。そうそうそう。まあ、こちらってことで。はい。もうこれね、何度説明してもね、もうほんとね、会心の一撃だよ、本当に。おー、マジで。ドラクエ風に会心の一撃だよ、これ。おう。まあ、名所ボーラー行きましたと。うん。何度も言って、今年のテーマは、もうほんと今年のテーマはやっぱヘニーヒューズ。おう。ヘニーヒューズなっていう、おう。まずのはなんでハゲタボって、ハゲタボってどういうことやねんっていう、そうそうそう。だまず今年はやっぱ何はともあれヘニーヒューズだろって、マジで。おう。そっから、まあ、やっぱ俺のちょっと今年のテーマ始まってるんだよ、マジで。うん。通行の時計になるのを待つの。バカ野郎、今通行の時計受けまくって、マジでなんか、画面が緑色になってんだけど。そうそうそう。ストーム客のさ、まあ、参加権はね、これ結果論なんだけど、あんまりここよりもね、もっと重要なポイントがあって、最後にこれが、まあ、なんだろう、入りましたっていう。まあ、ちょっと濃いんだけどね。そうそうそう。俺の今年のテーマは、ヘニーヒューズ。おう。ストームキャットの、まあ、そうそう。で、ヘニーヒューズのどこのポイントを見ていくかっていうと、やっぱり、その、まあ、ストームキャットを軸とした、まあ、ボケの持ってき方組み立てみたいな。いや、ダビスタじゃない。ダビスタでそんなこと言うかって、むしろ。うん。ダビスタだったらそもそもな、俺さ、ダビスタ、G1 行くの取れんかったから、もう、腹立ってもう、カセットね、ぶん投げてやったけど、そうそうそう。だやっぱり、どう考えても、
あの、なんの話だ、そうそう、編入手術、うん。このストームキャットの奥から来る待ち金話みたいなね、なんかそればっかつけたわ、ちょっと。うん。の、奥、ストームキャット奥にある、やっぱ830? もうほんとここに至るわけだよ。ディープもそう。ディープのボケにストームキャット入ったら走るだろ、そこもそう。今のやっぱ名馬、やっぱ芝ダート経営共用含めて、8×4。なんだよ、84じゃねえかと。シューみたいな、これ。そうそうそう。やっぱり何か言って、やっぱこれ830? そっから、まあ、グッドエグザンプル、ウォーレリックっていう、そのところ。うん。サラサーティーって、なんでもう、ただ脇から匂いますみたいな。全身から匂っとるわっていう。そうそう。で、正直、ストームキャットクロス狙いました。いや、違う。それはね、結局、後でちゃんとね、それ理にかなって説明するから。まずは、ストームキャットで、まあ、ボケでまず受けたいと。まあその父ももちろんストームキャットもしてるから、まあとにかくその、ストームキャットをね、強調したいところはもちろんありました。まあね、一番過去、多分、最高を楽しけるかな年間、一発6000万この馬の、まずその830を買ったたまたまクロスは、いや違うっちってね、まあもちろん変えたのはね、まあそこラッキーっていうのもあるけども、そうそうそう、830、ちょっとあれ、どこに行ったっけ、ここね。この830を、どう表現するか、どう活かすかっていうところ。うん。サラッサラのサラサーチじゃねえよって、だから、そうそうそう、タピット、タピット直径とかだ、高いだろ、ヘニシューズもね、だ、ヘニシューズ買えばいいんだよ。ぶっちゃけね。うん。でも買えないんですよ。500万からとかだから。そうそうそう。だから、いかにその代用を効かすかっていうところからポイントいきますっていう。うん、そう。まず、価格から入ったのはもちろんですよ。うん。だって買えないもんだって。これも台付け200だったっけな。うん、そうそうそう。パーシーのくらい入ってねえよだから。なんで、機関車トーマスもクロスやねんっていう。そうそうそう。だからこの830を行く。まあ、ただ、ストームキャットというか、ヘニーヒューズ。うん。の、血統の、もう本当にコアの部分っていうのは、この830。その830、グッドエグザンプル、ウォーレリック、このニアリクロスに入ってる。すべてが凝縮されるわけよね。だから、俺的にはこのストームキャットから始まる830をなんとか活かしたい。で、やっぱストームキャット、まあ、ノーストームバードって、ニジンスキーといえば、その他にバッチリ合うけどね。うん。まあ、ボケに、なんだっけ、スペシャルウィーク入ってれば、まあ、よく走りますよというところからねっていう、830聞いたことないだろ?だから、830なんて、ダビスタとか出てこないだろっていう。で、この830からの、グッドエグザンプル?まあ、ちょっと、ケット出していこうか。で、830、ちょっと待ってよ。830、な。ここ。これ大事ですね、と。うん。自分で作った理由。いや、血統理論っていうのは、まあ、あるんだよ、ベース。まあ、さっきの俺の、その、TSN のオズ理論なり、スピード理論、その SBO のスピード指数なりであるんだよ、まあ、この足つくよ、とかある、マジで。今日の大本題だろ、みたいな。そうそうそう。で、まず、ね、830を置きます。で、830からの、ね、どこをいじるかっていうと、まず、血統どこ行ったこれ、ちょっと待ってよ。あれこれか。ちょっと待ってよ。ここか。これか。の、どこに、これね、ほんと不思議なんだけど、二人好きいなくね。いや、そう、二人好きいないんだよ。二人好きのいないところにどう対応かつか。で、二人好きのニアリクロスというか、よく近似血統の近い血統がこのストーンバード。うん。だからその、二人好きを説明する。二人好きは、まあ、とりあえずね、まあ、走るけど、その他に合うってことで。それでまず聞いといて。後で、ね、まだ出てくるから。そうそうそう。で、それの、ニジンスキーとニアリーがこのストーンバードってこと。まあよくわかる。まあ、ざっくり聞いといて、ざっくり。で、どうやってこの830生かすかっていうことで、さっき言った、同じ似た血統、要はなんか、異母兄弟みたいな。うん。先祖たどっていくと実は兄弟だったみたいな、なんか、君の名のなんか出会いみたいな、なんかそういう感じのなんか、甘酸っぱい感じだよ。そう。知ってるけど、なんでニジンスキーいたぜっていう。ニジンスキーは、園田の橋という前見ると、割とニジンスキー持ちが多いんだよ。うん。まあ、そう統計的なもんね。そう。で、まあ、もちろんパワーっていうのはもちろん名付けあるんだけどね。そう。で、ここで、じゃあ、まあ、父見ましょうと。名称ボーラーですと。で、ここでまず見ていくのは、なんかね、これ、今回も、もう一人のキングヘルもそうなんだけど、やっぱね、考えられてるんだよね、このレベルの馬っていうのは。うん。配合的に。で、まあ、要は、スピード、ね、ヘイロー、スピード、カーリアン、芝、まあ、ストーンバードでまた、このね、スピード、うん、短距離っていうのが来たときに、ちゃんとね、やっぱ持ってんだよ、このね、どこだっけな。どっかに、パワーケット。あれ違ったっけな。あ、そう。で、あ、ごめん、ちょっとなんかバラバラするな。まあ、とりあえず、830から行こうか。うん。で、もちろんここにストームキャットいるから、こっちに830持ってんだけど、どこだっけな?これかな?ナイス、あれ、これだっけな?ちょっと、見てみようか。うん。で、ここで、ちょっと検索するよ。グッド。グッ、おー、ちょっと、グッ、あれ、ちょっと待ってよ。ウォーレリック。あ、そう。ウォーアロミラル。これちょっと後で説明するね、これ。これちょっと後で説明する。そう。片玉。片玉の話なんだけど、あれ、どこだっけな?え?ちょっと待ってよ。あれどこだっけな?
あれどこだっけ、あ、これか、あ、ここ。うん。ボケに、なんかパワー一本入ってんだよね。うん。パワー一本、体質が良い方が重要。それもちろん大事大事。うん。だからそこは、もちろん実話を見てるよねっていう。うん。ウォーアドミラル。まあ、アドミラルはあるか。あれどこだっけな。グッド、そうそう、な、グッドエグザンプル。これ。うん。で、この血統が、よう似とるんだわ、マジで。おう。まあ、別にこれ俺が発見したわけじゃないんだけど、そう、おう。これ、よう似とる。で、この血脈をしっかり出していこうねっていうところ。うん。まずはね、おう。これね。これと、まあ、ちょっと見やす、まあ、みんなちょっと自分でおのおの見てくれ、これ。ちょっと、グッドエグザンプル。830、ちょっと時間もあんまないからっていうと、生産牧場が考えて生産してこの価格っていう。いや、まあ、それはね、実はもあるし、あんま考えてない可能性もたまたまもある。奇跡の背後ね、そういう意味では。そう。からの、どこだっけな、ウォーレリックとか入ってんだけどな、どこだっけ、ちょっと待って、もう一回ちょっと探しに行く。あるんだよ。で、あれどこだっけ、どっかにあるんだよ。うん。どっかにあるっていう。そう。ウォーレリックの上なんだっけ？ウォーレリック、いや、ダバの決勝やねんっていう。ここが走る。もうな、言っとけ、今のうちにマジで。もう言われ、そのうち言えんくなるからっていう。そう。あれどこだっけな？ちょっと待って、もう一回戻って、どれだっけな？どっかに入っ、ここだっけ？ちょっと待ってよ。ここ多分芝なんだよね、このラインって。こいつだと思うんだけどな、マジで。おぉ、ちょっともう一回。ウォーアドミラル、万能ウォー。あれ？ちょっとよ。あれどっかにあるん、誰かわかる？これどこに入ってるか。おぉ。ちょ、わかん、え？万能王わかるけど、万能王じゃなくて、ウォー、レリックの方なんだよ。あったここおぉ。ここに、な？これ、はい、ウォーレリック。うん。この三つをしっかりと持って、同じだかって、同じじゃねえよだから、オーアドミラルってまた別なんだよ、これ。そう。まあ、似てるけどね、似てる。確かに似てるけど、ちょっとやっぱり、このボケの部分とか、微妙に違うから。だから、もう一頭のキングエルの方が、ウォーレリックをオーアドミラルで代用してる分、ちょっとパワーが足らない可能性はある。まあ、多分むしろ芝向きみたいなね。そう。これ。うん。で、この三つをトリプルクロスして、しっかりとパワーとスピードを、まあ、出していくっていうのが、もうこのストームキャットの最大の活かし方。これがディープインパクト、要はボケ、ハーチにストームキャットの、まあ、基本的な構成なわけだよ。かつ、ヘニーヒューズでも同じものが受け継がれていると。アジアエクスプレスとか、あとはモーニング。この辺にすべて、信者はこれウィニングポストで。ウィニングポストは、やったことないです。もう、ダビさんも、もうちょっとやって、ディビジョン取れなかったからもう投げ捨てた。そう、悪い練習いたいっていう。いや、今回特にない。実もね、なんか、桜ローレ、桜豊川とかだって、もうちょっと緩いやつを引いてたけど、今回は全くなし。そう、決断。いや、だから、俺が決闘にとことんこだわって、で、飯田先生がとことん、岩田先生と飯田先生がとことんそのパターンにこだわる。それでいいんじゃないかっていう。うん。で、まずはそこは、まず一番俺が抑えたいところ。今回ね、ヘニーヒューズがテーマだから。で、そっからよ。なぜじゃあ、まあ、このストームキャットの三角形を入れたかっていうところを、まあ、さらに足していくかというところ。まずはね、その、830、ウォーレリック、グッドエグザンプルっていうところのトリプルクロス、これディープインパクト、その、なんだっけ、ストームキャットの、いわゆるここのニックスの部分ね。うん。で、そこからさらに、行くところ。おう、ここは、なんだっけな、どこだっけ、そう、なんだっけ、ウォーアドミラル、なんだっけ？ラトロ？そう、ラトロ、ワトロ、ウォーアド、ラトロとウォーアドミラルを持ってる。もうそこはもうベース。もうそこはもうみんな調べて。もうそこはもうパワーの源だから。うん。で、ポイントはね、なんでじゃあストームキャットこれ生きるのみたいな。ただの三角音じゃないの。ただの三角音だったら俺も多分狙ってないと思う、マジで。いや、岡田総帥鼻で笑ってもらえばいいさと。そうも、競馬場である競馬場でっていう。確か尊敬はしてるけどね。そう。だ、このストームキャットの生かし方。ここな。どう生かすかっていう。うん。まあ、わかる人はほんとわかると思うんだけど、なんと、こいつ、二人スキー持ちテスト、実は。ボケにもう一本ね。わかるこれ。あれどこだっけ、あ、こいつ、これ。習って。習って。これ。ここ。ここに、実は二人スキー持ってて、かつ、これは、あれだよ、ヨハネスブルグ。うん。ヨハネスブルグの代、要は、代表にすら、なるんですよっていう。うん。習ってだ、これなんて読むのこれ、わかんないけど、これ習って、そう、一人君の名は状態ってどういうことなんだから、ちょっとよくわかんないけど、そう、だから、ヘニーヒューズディープインパク
ディープインパクト違うな。まあ、ヘニーヒューズとディープイン、まあ、ヘニーヒューズ3区、ディープインパクト3区の要点を抑えながらも、なんとヨハネスブルーの代行、代用を活かし、さらにストームキャットを力を受けるみたいな。こういうね、もう、まあ、言ったら、エルコンドルパサー。うん。エルコンドルパサーの、ガン、なんて言うんだろう。ルーツを引き継ぎながら、かつ、ヘニーヒューズ。まあ、今、この未来のもう本当な、将来の、なんだろう、ダート。まず今のサウスビラスを超えてくるんだろうな、そこ。おう。もう抑えつつ、あとなんだっけ。まあまあ、基本な、基本のウォーレリックで、まあ、ラトロウォーレリックの抑えてパワーみたいな。おう。要するに良いゲットってこと。まあ、かなり深く見たら、要はダビスタチューだと分かんないんだろうけど、もう本当に、もうしっかりと外線も、まあ、外線もダートかな。んだね、まあ、ドバイとか、まあ、行っちゃうんだろうな、みたいな。おう、マジで。そうそうそう。だから、本当に、まあ、ダートゲット。うん。を、まあ、目指すものにおいては、もう、この上ない最強ケット。マジで。うん。俺ももう、これも本当ね、これはだから、俺ね、もう、いくらでも行くつもりだった。マジで。うん。もうずーっと指上げっぱなし、マジで。うん。もうなんか、どんどん、どんどん来いと。俺もう絶対降りねえから、マジでって言って。うん。気づいたらでもね、予算をね、大幅にオーバーしてましたって。2等分ね。そうそうそう。うん。え、これ330万。うん。330万。うん、2頭で300万と思ったら、もう1頭で330万いっちゃいました、みたいな。うん。でも、まあ、いいと思ってる、マジで。うん。もう全力で行こうと、マジでっていう。おう。そうそう。そんなら、ちょっと当たり前だろ、バカやろ、マジで。おう。見とけ、まあ、逃げんなよ、そのデビューまで、マジで。おう。俺って、絶対この前行ってやるから、マジで。そうそうそう。もう本当に、やったなと。おう。してやったりって感じだよ、マジで。だからもう俺、絶対降りる。もう全然降りねえし、みたいな、マジで。おう、ずっと上げました。はい、来い、みたいな。なんぼでも接ったね、みたいな。おう、言ったらね、予算オーバーしてしまいました、みたいな。ちょっと、声の映像、あ、見ようか。おう、声の映像見ようか。もう、だ、そう、俺がね、そのね、全然間髪入れずに、接ってるところ、おう、見してやる、マジで。バカある、マジで。どれだ、あ、ちょ、これいらないんですけどって、これ。なんだ、これ、ちょっと、最新のこれからおう、これ、なんでこれ、ちょっと、ほんといらない、これ。ちょっと、もうちょっと。上が隠れると下が出てくるんだけど、これ、マジで。こっちか。うん。ちょっと行こうか。超いらないんですけど。あ、再生リング残念ってこと、これ。うん。なんか再生リング。多分な、俺のその、著作権を、顔面著作権バンし、なんか、YouTube さんがちゃんと管理してバンしてんだろうっていう、これ。そう、そう、上、いや、上って声かけるのは、なんだろう、係の人ね。だから俺はその係の人に、はい。あ、もう一生上げ続けるんだよ。ずっと行って、みたいな。うん、そうそうそう。で、だと、これ再生できないんだもんだって。おう。もう仕方ないよね、みたいな。おう、ほら。再生できませんって。うん。え、そんなことよ。しな、そのお祭りさんに聞いてくれよっていう、これ。そうそうそう。いや、俺の顔とか載せてる場合か、みたいな、これ。そうそうそう。消されてしまいました。こんなの著作権に決まった、俺のこれ。俺の著作権なの、これ。そうそうそう。こっちもダメなの、これ。おう。これもダメ？これもダメですっていう。おう、残念ってことだね。おう、迷ってちょっと写真で我慢してくださいっていう。そうそう。だ今日は、グラビア写真。俺中吊り、なんだっけ、中、なんだっけ、な、なんていうのあれ。あ、袋閉じか。袋閉じの、なんか、のだけで我慢みたいな。うん。仕方ないだろうっていう、それは。そうそうそう。こんな感じで。こんな感じで。ちょっとこれね、ちゃんと横分けに、な、綺麗に映ろうっていうことでしてやったねっていう。そうそうそう。ボラ受けてキングヘルは無理。いや、そこも戦略あるか、マジで。うん。その他の頂点をちゃんと収めた上で、しっかりと、各地の自信、各地でも縛られるんだっていうところを見せてやろうっていうのが、今度キングヘルの方だから。そっちもそっち。だから、この馬を買ったったから、さらに戦略的にどういう馬を行こうかっていうのを、そこでまあ寝るわけだよな。ちゃんと積み分けしなきゃいけないから。同じ牝馬でも、まあそこ当たらないようにっていうところを踏まえてねっていうね。そうそうそう。誰がミスター遅れだよっていう。まあちょっとこれ、流れてますけどね、みたいな。そうそうそう。いうことで。まあちょっと、動画はございませんが、まあそんな競りの様子。よかったらね、まあ YouTube で。多分なんか、全体のやつは流れてる。ちょっと全体のやつ流すと俺パケットなくなって、XB でも見れなくなっちゃうんで、そうそう。よかったら皆さん、おのおのね、固定回数の人は見てくださいっていう。プロバイド、何歳の話だけど、まあもう2年ぐらいかな。うん。もう5歳、6歳ぐらいまでかなと思ってるけどね。そうそう。もらう松野の割に考えたら。いや、松野の割ってどういうことやって。俺もだってな、何年決闘やってんだよっていう。そうそうそう。もう知ったら、ちゃんと、まあ、ストームキャットのに参加権を狙ったわけじゃないってことはわかるよねっていう。このストームキャットをちゃんと、ボケのこっちな、習っておけるために、このストームキャットを置きに行ったみたいな。まあ、こっちのストーンバードなんだけどね。置きに行ってよって、そういうこと。うん。まあ、で、二枠目はっていうことで。で、もう一頭の、はい、キングヘロ。これはね、相当夢あるから、マジで。これはこれで、だそこはちょっとね、どういう意図で狙っ、まあ選んだかというところを皆さんにお届けしたいと思います。